リカちゃんファン多いですよ。わざわざ大阪から来た男の子がいますからね。ありがとう。大阪から来てんのか。来たんですよ。ね、大変ですね。さすがに東京の雰囲気に飲まれて最初よって手拍子してもらいます。頑張れ大阪ももね。リカちゃんなんですけど、今歌ってくれたのが11月2日に発売になる、4枚目のシングル「そよ風のささやき」ということなんですけどもね、はい、この歌はあのテレビの、はい、テレビ東京のね、新番組のテーマソングハロー動物ファミリー、そうです、ね、なんと1回目には10月14日にはですね、はいはい、リカちゃんも出演してくれると、はい、いうことなんですけれども、両A名なんでしょこのシングル版は。そうなんです。あのもう1曲はアンバランスに抱きしめてっていう曲なんですけど、うん、はいはい、それがまたバシバシとかっこいい曲なので、あ、アップテンポみたいな、はい、全然あのそよ風のささやきとはちょっと違った感じのね、姫のぎりかの二面性、一粒で二度おいしいアーモンドグリコ、そういう感じですね、やっぱりやろう、はい、さあ実はね、さっきもちょっとねこう垂れ幕があって出てましたね、はい、10月の6日おとといですか、はい、あのリカちゃんのね17歳のバースデー、おめでとう、何年生まれですか。イノシシ年ですね。大島さん何年生まれですか。イノシシです。ほっといて。ね、17歳になった感想はあったんですか。心境は。そうですね、まだ全然あの16歳の時とは変わってないんですけれども、そんな急に変わったからもんね。そうですね、あのいろいろチャレンジしていきたいですね、もっともっと。17歳やから今年1年は何かしたいな、これだけはやっとこうとか、そういうことありますか。大人面ではね、やっぱり幅広い歌に挑戦していきたいなって思いますし、はい、あとそのマリカとしてはお母さんの味に近づけるお味噌汁が、おお、家庭的、家庭的ね、もうそんなこと考えてる、じゃあやっぱり自分で作って、料理が大好きなんですね、はいはい、だから今まで得意な料理は他に、オムライスとかよく作るんですけど、はい、はい、ぐちゃぐちゃになる。いや、オムライスはちゃんとできるんですけどね、お味噌汁はね、まだまだ味がお母さんにはほど遠い。あ、でもね、あんまり早まってね、早いとこお嫁さんに行かない方がいいのよ。何説得してまんねん、あんた余計なお世話や、ほんまに。あのね、8月にファーストコンサートでしたっけ、はい、
東京と大阪でね、はい、もう大成功だったということでね、すごく楽しかったです、うん、やっぱりコンサートってこう違うでしょ、スタジオで歌うのとまたね、そうですね、あのファンの皆さんとなんか一つになったなっていう感じがね、楽しかった、楽しかった、ね、やっぱり、まあ、ね、何、ね、10月になったら学園祭が、はい、またまた、ね、そうなんですよ、はい、これをこちらですか、学園祭にバシバシリカちゃんが出かけるということで、はいはい、10月16日に京北学院高校、はい、それから11月2日、共立大学、うん、11月6日都立大学の方に行きます、はい、あと11月の27日に、麻布大学の方に、あ、ちょっとこっちには書いてないんですけど、麻布大学、はい、行きます、うん、ね、都立大学と、麻布大学の方はかっこいいバンドと一緒に来ますので、かっこいいバンドと楽しみに、すごいですね、ね、はい、さあ今日はね、リカちゃんの方からねプレゼントをね持っていただきまして、はいはい、これです、やったじゃん、リカのファンクラブのリカズナイツの方で売っているんですけれども、ワッペンを、ワッペン15名様に、15名プレゼントします、プレゼントしますね、本当だったらファンクラブに入らないともらえない、もらえないワッペンでしょ、はい、あの男の子たちはもらってる、持ってるんですかね、あ、ちゃんときっちり持ってる、目につけてるな、何言ってんの、なんだかよくわかりませんけど、大阪のやつ変なやつ多いです、はい、ワッペン15名の方です、宛先のちょうどお知らせしますということでね、はい、今日の歌のゲスト姫野ぎりかちゃんでした、どうもありがとうございました、おめでとう、おめでとう、